はいどうも、ブーでございます。セブンナイツやっていきましょう。はい、というわけでね、昨日も勝率 49% だったんですが、現在も 49% キープして、何試合増えたかちょっと覚えてないんですけども、アベンジャー1の、限りなくレジェンドに近いところまで行きました。最終的に見たのが190ポイントぐらい上がってたかな。はい、まあ週末ですのでね、だいぶ上がる人は上がったのかなっていうところで、まあ最終的にレジェンド目指してやっていきたいと思いますんで、まあこの動画撮った後もちょっとアリーナ回していこうかなと思います。でも1位の人すごいっすね。これやばくないっすか。なんとかちょっとしてほしいっすね。さすがに俺韓国版でもこんなの見たことないよ。はい、パーティーは、昨日と変わらないパーティー、これが一番安定してますね今のところ。もう相手のエリスが編成効果持ってて、なおかつ4ターンバフ源持ってるんで、もう今4ターンバフ源持ってるキャラって結構普通にいるんで、なのでもうテオよりもデロンズ入れて、復活リング使ってパッシブ係、カルマと一緒でね、パッシブ係になってもらう方がトゥルードとオルカを活かせるんじゃないかなということで、このパーティーでやっております。はい、では早速参りましょう。挑戦する。あれ、なんでアベンジャー2の人が当たるんだろう。でもね、関係ないですからね、ここら辺は。あー、神話スキルじゃなかったら痛いな。あとあれだな、誰かに遅延、クールタイムメイクつけた方がいいな。エリスかな。エリスあっという間にたまるな。一応エリスには、100% 根性つけてるんで、この一発とお前の命交換してやる。死神降臨。騎士領のダメージ食らっても、スキルそのまま使えるんでね、結構ありがたいです。悟りへと至る目覚めの光。カルマがね、攻撃が弱いんでね、ここだけなんとかしたいですね。繰り返すわけには。ラッキーったら相手のね、ノアも神話スキル出なかったんで、ワンチャン出てきたぞ。感じるがいい。これが最後の取引だ。これはまあもらえましたね。ここで負けたらもう相当ダメダメですよ。エリスが平成効果使ってくればいい、一発なんだけど。これにはまだ至らない。消された。シールド消されるの結構きついよ、ね。俺自身がシートンなる。まあこれでもうほぼほぼ大丈夫でしょう。エリスのスキルが欲しかったな。また繰り返すわけには。大変ありがとうございました。いやー、今日さ、仕事終わって外出たらさ、すっげえ土砂降りでマジビビりましたね。だからコンビニ行って
今ちょっと飲んでるんですけど、その買うついでに折りたたみ傘買いまして、マジで怖い雨は、急な雨は。今日の的は随分生きがいい。今日の的はこれで穴落とせるかな。随分生きがいい。オッケー。やられんじゃねえ。私をもっと楽しませな。で6回数目エピですね。これってアクロコップ削れないか。今日も一生つまんねえな。オッケー、ナイス。攻撃するとこないですよ。交換してやる。車どっから出したって感じだよね。感じるがいい。まあすでに一回死んでるんですけどね。終わるのか。あんたなかなか。よし。いけ。こいつも。よっしゃ。私が奪われるかはな。よし。いい感じですね。このままアベンジャー流れたいな。アベンジャー抜け出したいな。今日の的は随分生きがいい。勝たない嵐は。これにはまだ至らないのか。大体カルマ死んでるね。毎回カルマ死んでるね。ゴンドモ。この爆発ダメージがさ。あの耐久波に刺さればいいんだけど、なかなか耐久波に刺さんないんですよね。また繰り返すわけには。それがきつい。クレミス倒してクレミス消したいよね。魔剣らしい態度を示す。悪魔の力を見せてあげる。対戦ありがとうございましょう。お、愛戦士ブルーベリーさん、かっこいい。愛の戦士耐久波ですよね。耐久波にどうやったら勝つ。あれ、ハイブリッド。クレミスいる？この一発とお前の命交換してやる。クレミスいますよこれ。ハイブリッド。一番上エリスだよねあれ。発射か。じゃあ行くぞ。今日も一生懸命。重く。早く。あ、エース。ハイブリッドか。なぜ一番に当たらないかっていうね。簡単にやられんじゃねえ。私をもっと楽しませな。これ一回アリーン落として。エースがラッキーですね。エースが気絶しています。あ、直しちゃった。うわマジか。俺のトゥリュードが。闇は光を染め上げ、光を闇を包み込む。クリスマジでかっこいいよ。かっこよくなったよな。最初のクリスと今のクリスがもうデス人ですからね、完全に。石化は食らっちゃうな。ねえ。まあでもそのおかげでね、エリスのスキルが。反射か。 ID に反射ついてるのかな。地味に痛いよな。まあでもカルマもあのベロンズもね、復活してる時死なないと思うんで。あ、ダメだ、ベロンズは死ぬか。あ、でも復活持ってる。
これが最後の。これで爆発ダメージを含めて死ぬか。守らなければ。あ、まだ生きてた。この一発とお前の命交換してやる。雑魚すげえ人がいるんだ。見せてやる。これが俺の力だ。てやてや、ここで終わるのか。いいぞデロンズ、いけ。スキルてと思ったらこれでいいです。ずいぶん生きがいい。また生き残ったな。貴様の死は俺の勝利を守らなければ。大変ありがとうございました。これワンチャンあるぞ。この俺が貴様を死へ誘ってやろう。ワンチャンあるぞ。次勝てば俺あれ2回か、あと2回勝てば。悪魔の力を見せてあげる。重く早く。耐久に当たんなかったのは結構いい感じっす。この一発とお前、ただまあ先にスキル打たれてるからちょっと怖いね。虫けらめ。あとはスキル回しが悪いね。感じるがいい。分かるな。さっさと倒すっていうのは割とありな感じですよね。ただ俺のトゥリュードが死ぬのはまずいぞ。反撃。オーケー。エリスが一本に三分の一になるとまた回数免疫になるからな。トゥルード。トゥルードはね 55% 減なんですけど、どうなんだろうね。 45% 減になるとどんぐらい変わるんですかね。これちょっと厳しいな。今日の的は随分生きがいい。これにはまだあるな。これちょっと厳しいね。負ける可能性高いですね。随分生きがいい。取られちまう。この一発とお前の命交換してやる。これにはまだいたら。時間の無駄だな。おい出番だぞ。消え去る。スキル使えねえよ。でも向こう全員生きてるしね。潰れろ。ゴミどもやっぱりスキル先生取られるのきついの。なんで取られちゃうんだろう。全員一応マックスなんですけど。ほんと強いよなオルカ。今日の的は随分生きがいい。ゴミども。向こう50でこっち42ですよ。ザコブ、この一発と避けろ。交換してやる。ダメだ。畜生。大変ありがとうございました。この俺が貴様を死へ誘ってやろう。あ、いい試合でしたね。アランか。重く。いいぞ。免疫削りまくり組んでいこう。じゃあ行くぞ。なんで先手取られちゃうんだろうな、スキル。死神降臨。貴様の死は俺の勝利に向かい続けるのか。これもカルマの力なんだよな。ダメージ弱く随分生きがいい。今日の的は随分生きがいい。ここで終わるのか。やっぱりデロンズ復活ついてるよね。交換してやる。これアラン復活ついてるからもう一回生き返るってことだよね。今日も一生終わ
復活の結晶。俺こいつの復活の結晶自分だからな。あ、デロン、デロンで助かったかな。まだカノンが良かったけど。交換してやる。ゴミども、これが最後の取引だ。ここで終わるのか。いやー、これもきついか。まあでもホルカーが避けてくれたからね。これが最後の取引だ。私が奪われるぞ。おし、カルマの上はバフゲン。ああ、死んだ。カルマの上はバフゲンがあるね。サンタンバフゲン。え、覚醒は4ターン番組。ああ、死んだ。で、オルカの上はない。ポジバス下か。ターン頼む、勝たしてくれ。下スキルで4ターンバグゲン。3ターン7ターン。これで7ターン。よし、大戦ありがとうございました。4勝1敗。このパーティー強い。皆さん、オルカはやっぱりレベルじゃないです。あの、やっぱりどれだけスキルを打てるかがやはり重要だと思います。だって俺42ですよ。うん、50の人とも結構タメ張ってたじゃないですか。だからみんな40とか42だからとかって諦めずにね、バンバンオルカ使ってください。50アランよりも俺40、42、オルカの方が使えると思ってます。で、もう今の時代、テオはもう時代遅れです。なので、テオを入れるぐらいだったら、デロンズかカルマを入れましょう。まあこれはもう僕が証明 してるのでね。うん。で、まあうまくいかないよっていう時もあると思うんですけど、その時は装備を見直してください。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。ルーでございました。またね。